6分でわかる魚津城の戦い。6、景勝本隊が撤退したことを確認した勝家は魚津城への総攻撃を決定。6月3日、織田軍が総攻撃を開始。そこで織田軍が見た光景はすでに生き絶えた景康たちの姿でした。景勝からの伝令を受け取った景康たちですが、その前からとっくに覚悟は決まっていました。景康たちは誰かわかるように耳に木札を通してから打ち出しました。こうして4ヶ月近くに及んだ魚津城の戦いは織田軍の勝利で幕を閉じます。本能寺の変の翌日の出来事でした。その後勝家たちは本能寺の変を知り、上杉攻めを中止して撤退しました。なんと上杉氏は滅亡を免れたのでした。